やっと暖かい春になりました。今年は季節の進み方がせわしくて、吉野桜が散ってしまったらすぐに八重桜が咲き出して、今満開を迎えようとしています。黒川小学校裏の桜並木からお花見散歩を始めましょう。つい先日まで河原をにぎわした桜に代わって、八重桜がぽってりとした花をたくさんつけていますね。ウグイスが盛んにさえずっています。ここの沼のあたりで八重桜の並木が終わります。引き返しながらもう一度花を見ていきましょうか。すっかり葉桜になった枝の向こうにタンポポが原っぱを黄色に染めています。八重桜が葉桜の裏側でよく見えないので、土手を少し降りて原っぱの方から見てみましょう。先の方までずっと並木が続いているのが見えますよね。畑はさくらんぼの白い花が盛りです。赤い川カルデラの山々はまだ少し雪が残っていて、ゼブラ模様になっています。では土手に戻って先に進みましょう。ここも土手を降りないとよく見えませんね。広くなっている場所から降りてみましょう。ここから見る桜もなかなかいい感じです。弁当を広げてみたくなりました。
白いさくらんぼの花とのコラボもいいですね。ウグイスの声を聞きながら少しゆったりしましょうか。途中、木蓮も咲いていましたし、春も盛りで、本当にのんびりゆったりしますね。風も爽やかです。さて、またもう少し先へと行ってみましょう。タンポポとブルーベリーの畑ですね。黄色がまぶしい。さくらんぼの白い花が一面に咲いています。その手前には散歩道に沿って桜並木がずっと続いていますね。ここの八重桜は本数が多いので見応えがありますよ。この散歩道は桜の季節が終わるとニセアカシアが白い花をつけます。その下を通るとかぐわしい香りでむせ返るようです。それも楽しみです。ここで折り返しです。遠くのシリパ山を見ながら戻るとしましょう。帰りは午後の日差しのせいで、花がとてもよく見えます。
こうして見ると並木が随分と長いことがよくわかります。右手の木立が偽アカシアでまだ枯れた風に見えます。この散歩道はまだまだ続きますよ。ここは来る時に見たブルーベリーとタンポポが咲く北海道大学の農業試験場です。ずーっと奥にシリパ山が見えますね。登ってみるとその山頂からは絶壁とその下に広がる絶景が楽しめる1時間半程度の山です。もう少しでゴリラの像がある公園に出ます。Google マップでは余市川桜堤公園となっていますが、ゴリラ公園でも通りそうですね。最後までご視聴ありがとうございました。